願いします。はい。大会は優れた技能に触れ、ものづくりの面白さや技能の持つ迫力を実感できる絶好の機会です。2028年には技能五輪国際会でかい輪切りのままのカレーを使っています、それをうちのばあさんの前に出すと、ばあさんはまじまじと皿を眺め、今日のカレーにはせんべいが入っている私がそれ、いや輪切りの人参ってことやとふーんと言いながら一口食べ食べにくいもうちょっと年寄りに気を使って料理してくれんか。